いますね。喋ってる時に、ぶっ飛んでるけど、広そうみたいな。いいみたいな。そんな感じして、喋ってる感じで。そう。楽しいね。発酵の仕事って。結構遅かったよ。僕、その考えたけど、家厳しかったら初めて。厳しすぎて。一緒。黙ったりしてた。海外ですごい。内容がちょっと。